皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。創作欲チャンネル動画のご視聴ありがとうございます。今回はですね、タイトルにもあるようにですね、アンモナイト化石のディスプレイを制作したいと思うんですけれども、そもそもその化石がいつ出たのかといいますと、10月の初めの土曜日、10月4日でしたかね、その日にこのいわき市アンモナイトセンターの体験発掘場の露頭からアンモナイトの化石が出ました。はい、結構ですね、自分の取ったアンモナイトの中では一番大きい化石が出たんですけれども、この露頭のですね、ちょっと上の方の壁から出てきたんですけれども、種類としては、アナゴードリセラスの化石なんですけれども、この露頭から出てきた状態をちょっと画像でお見せしたいと思うんですけれど、こちらになりますね。はい、これ若干掘り出した状態でまだ掘り切れてないところなんですけど、こんな感じで、アンモナイトの化石が顔を出しまして、でちょっとですね、左の方が若干欠けちゃってるんですけど、奥まであるのかなと思って掘ったらば、その先でちょっとね、地下水に侵された層に入ってて、その先の殻がですね、溶けてなくなっちゃってたんですね。で、この一番大きいピース、この手前の方のやつなんですけど、それが見えてるところだけですね、メインには。はい、で、ここからがですね、クリーニングの工程になるんですけど、こちらを仮に表面とするならば、画面上右の方をこう今掘ってますけど、そのちょっと裏を見せてますけどね、この右側の砂岩の塊の中には、結果的には化石が続いていなくて、その辺で終わってたということになるんですけれども、はい、こちらの裏側ですね。6の状態としてはこの裏側の方がはっきり出てたかなと思います。はい、でここで、ポロッと外れまして、結構綺麗な状態で裏側は6が残ってます。で、表側は若干殻が剥がれちゃってるんですけど、はい、でこのさっき右側にあったやつの裏側ですね、これが砂岩の塊なんですけど、そこにはアンモナイトの殻が続いていなかったということですね。で、若干、欠けちゃったパーツを寄せ集めた感じで、この状態になってるんですけど、まだこれはちょっと接着してないんでグラグラしてますけれども、全体で言うと3分の1少々といったところですかね。はい、で、いわゆる化石のおへそにあたる部分が残ってるかどうかを、こうやってクリーニングしてるんですけど、やっぱりさっきの部分のところより奥は地下水に侵された層に入ってたんで、やっぱり地下水の酸化の作用で溶けてなくなっちゃってたんで、このおへその部分はやっぱり綺麗に残ってなかったですね。はい、で、こちらが接着剤で、くっつけて、それを挟んで固定している状態です。はい、で、その後水で溶いた木工用ボンドで表面を保護して、一応化石の保護作業は終わったんですけども、他のパーツはやっぱりバラバラだったんで、ちょっとくっつけられませんでした。で、今後どんな感じでディスプレイを作っていくかといいますと、まず今の化石がこの状態なんですけど、で、本来全体があったとすれば、どっちに渦巻いてるかはちょっと分かんなかったんですけど、予想としては、
こうなってたんじゃないかと思うんですね。こっちに向かって若干細くなってるんで、多分こう左に巻いてる状態だったんじゃないかなと思うんですけど、一応ディスプレイの形状としては、さっきあったのこの化石をこの上に置けるような状態で、こっちの下には、その昔の、本来生きてた頃のアンナイトの造形を、まあ、粘土かなんかで作った上で、こういう丸い、土台の上に、貼って、でここに化石をこう置けるようにするという感じのデザインにしたいんですけれども、それにはこれを使おうと思うんですね。こちらはダイソーで売ってるフォトフレームなんですけど、まあ、この中に写真が入れられるやつなんですけど、まあ、これを使って、このアンモナイトの造形物をこの、まあ、下側にこう置いてですね、でその上にこの化石をこう置けるようにするという感じのものにしたいんですけど、まあ、詳しい工程はですね、そちらのディスプレイの作成編の方の動画で、おしゃれしたいと思いますので、そちらの動画をご覧いただきたいと思います。はい、というわけで最後まで動画のご視聴ありがとうございました。よろしければグッドボタンもチャンネル登録もお待ちしております。関連動画再生リストからよろしければ他の動画を見ていってください。それではまた別の動画でお会いしましょう。